会場で男性が安倍やめろなどと叫んだところ、警察官に取り押さえられてその場から排除されたほか、増税反対と叫んだ女性も警察官に押さえられ移動させられました。あなたにも喋ってほしいよ。日の丸持った人、この後福島の人たちにもマイクを回そうと思ってます。その時にあなたも喋ればいい。そこで大きい声出してでもコミュニケーションできないから大丈夫。マイク後で渡すから思ってること喋ればいいんですよ。大丈夫ですよ。そういう形で進めていきたいと思うんですけど、よろしいですか。ありがとうございます。会場で男性が安倍やめろなど